は何でも使うぞ。覚悟しろ。私に勝つ。勝てるとでも思っていた。おどけ。レオン様、慌てるな。誰か。はっ。レオン様、俺の一撃だ。俺は強くならない。風よ、集いて竜巻となれ。また
となれ。そこだ。てよー。うおっ。勉強した甲斐があったかな。この機動力、なんとしたことだ。どうだ兄ちゃん。断る。死んでいく。かの者に風のごとき軽さを。かの者の剣となれ。かの者を守る盾となれ。その一撃、加護。かの者を守る盾となる。かの者の傷を癒したまえ。かの者の守りを崩したまえ。かの者の剣となれ。すみません。清流騎士団。男気のある奴だったが、敵である以上仕方。確かにな。残るは帝王ついに対決ね。そうか。とりあえず帝国と戦う方が先だ。行くぞみんな。私だってやれるんだ。縄文の守護をしていたレオンを倒し、ついにベルゼリア城へ侵入したエルウィンは一路最上階の王の間を目指す。その玉座ではまるで自分の城のように落ち着いた様子を見せる帝王。
か。なんだってやってやるよ。